ようございます。酒井でございます。本日が10月1日月曜日です。はい。今日はですね、台風24号の影響で、新潟市内、今こちらの方、通過中のところが北区なんですけれども、現在の状況はこんな感じになってます。で、今日はちょっとね、残念ながらナビの SD がなかったんで、ミニ SD がちょっとなかったので、携帯の方でね、撮影してるんですけども、ちょっとね、いつもの撮影の仕方だとちょっとね、全然映らなくって、ちょっといろいろやってみたんですけど、これが限界かなって、ちょっとね、斜めってるかもしれないんですけども、極力ね、ちょっと外の状況が見えるように今日は撮影の方をしております。はい。で、これから、橋を渡って東区、橋を渡り終わると、東区なんですけど、はい、だんだんとね、ちょっと新潟市の街中の方に向かっていこうと思います。ちょっとね、皆さん、これから無言になりますけどもね、台風の状況を確認いただきたいと思います。まあ、風はあるけど大したことないかな。私の中ではね、大したことないかなっていう感じです。はい。